皆様ごきげんよう、案内人のワンダーです。今回はジョセフさんがライブ配信した2024年4月の Q&A の6回目をご紹介します。2024年4月の Q&A。 市民が起こす紛争といえば、私は昨夜映画を見ました。シビル・ウォーという映画で本当に最低でした。皆さんは時間とお金を無駄にしないでください。時間は大切です。映画、終わらない週末で表されていたような象徴的意味がないか探してみました。ネタバレになってしまうかもしれないので申し訳ないのですが、一つだけ象徴的なものを挙げれば、アメリカ合衆国が分断して違う国々になっていくのです。私が3、4年前に予言した通りだったのです。もちろんアメリカを保持しようと戦っていたのはテキサス、フロリダともう一つはミズーリでした。コロラドも出てきました。ワシントン DC に侵入してリンカーンの銅像や首都の建物を爆発するのです。これはすべて私が予言した内容です。興味深いですが、このようなことが起こるなんて見たくありません。アメリカはあるべきアメリカになる必要があるのです。ですからこういった不法滞在者の問題が起きているのです。これは彼らのアジェンダです。国連の資料を読んでください。彼らのウェブサイトに行けばすぐ見れます。国連の2030アジェンダです。彼らが何をやっているのかすぐにわかります。彼らは意図してやっているのです。私たちを一つのエリアに押し込もうとしているのです。そして彼らがいてほしくない国から人々を締め出しているのです。彼らには世界が将来どうあるべきかの地図を作成してあるのです。それには一般人が行ってはいけない場所が明記されているのです。実際私のいるアリゾナは誰も住んではいけない場所です。皆さんは都市部にしか住むことができません。エリートだけがここに住んでいいのです。彼らはすでに地図を作成していてウェブサイトで公表しています。将来の世界の姿として、あなたも検索できます。ですから点在している人々を集めて都市部に押し込むのです。都市部では争いが起きやすいし、皆を一緒に集めるのが目的です。一箇所に集まっていた方がコントロールしやすいからです。人口減少についてドラッジレポートで何か予言していましたか？2年前にドラッジレポートの予言というのをお話ししたと思います。そのウェブサイトでアメリカの人口の 80% またはその同程度の数が2025年には存在しなくなるだろう。そして全てに感謝しますとコメントされていました。ドラッジレポートにこうあったのですが、その後どうなったのでしょうか。その後このレポートは変更されたのです。2年前人々が騒いでその記事が炎上した時、その記事を取り下げて変更したのです。私の周りでも話していました。だって人口の 80% がいなくなると書いてあったんですから。それは2年前でした。2025年と言っていました。そんなことは起こりません。2030年にというのならまだそれらしいですけれど。でも私は彼らの思い通りにいかないように光を掲げています。最終的に光の側は勝利するのです。私たちは瞑想をして自分自身を守りましょう。正しい食物を摂ってください。言葉は周波数です。周波数を上げましょう。もう一つ私が言いたいのは、あなたは周波数を上げなくてはいけませんという人がいます。それは他人に忠告することではありません。言った本人こそ上げる必要があるのです。誰かにそう言うということ自体が波動の低い行動なのです。あなたが、と人を特定するのではなく、私たち全員周波数を上げる必要があるのです。そのようなことを言う人は本当に無礼な人だと思います。あなたの波動を左右するには色々な要因があります。あなたの思考、あなたが発する言葉、すべてに波動があります。あなたの言葉には魔力があるのです。なぜ綴ることをスペリングというのか、それはあなたがスペルするときに言葉を使うからです。言葉は強力なのです。
とてもパワフルなのです。ですから全ては波動に影響します。食べ物の中で他と比べて波動の高い食べ物があります。私が知っているのは例えばブルーベリーは直感にとても良いです。何でもブルーや紫の食物は直感力を高め、波動を高めます。すべてが私たちの波動に影響します。空に巻かれているケムトレイルは人々の波動を下げます。またその影響は人によって異なります。皆それぞれ違うのです。アメリカが2025年には今の 80% の人口が減少するというドラッジレポートは彼らの気味の悪い願いです。2030年にといえばまだ少しそれらしいのですが、それは国連の2030年までの目標を読んでいただければわかります。その彼らのアジェンダについて私は少しも気にしていません。皆さんもそれを読んで不安にならないでください。私が不安に思っているのは人々が気づいてそれについて話し始めた時にこの文章を削除するのではないかということです。私たちが彼らの企みに気づき始めたらもう実行できなくなるのです。人々が話題にし始めた途端に彼らはウェブサイトを修正しました。以前は直接的な言葉で言っていたのがもうそうでなくなっています。賛成反対を言わないでください。この間再検索したらもうなくなっていて完全に削除されていました。アーカイブにはあるのかもしれませんがウェブサイトではもう見つからないのです。ドラッジレポートは変更するのが早いです。ですからこうやって予言したり情報が出てきたらすぐにお伝えするのです。もし知っていたらそれに対して予防することや別の方向へ軌道修正することができます。英国ロンドンの天候はこの先どうなるでしょうか。英国はハリケーンに備えてください。そうです。ハリケーンです。通常ハリケーンはアメリカ合衆国の東海岸、例えばフロリダなどに発生するものですが、ハリケーンに備えろとスピリットは言っています。英国は竜巻に注意しなさいと言っています。とにかく全体的にあなたがどこに住んでいようと異常気象や災害に備えろと言っています。彼らのテクノロジーによる作られた異常気象、自分たちのアジェンダがよく人の目に映るように作られたものなのです。最近では自然災害なのか人工的に作られたものか見分けがつかなくなってきていますね。ドバイで起こった災害を思い出してください。この間の洪水のことです。洪水前に蜘蛛の種をまいたと公に認めています。蜘蛛の種とはあるテクノロジーで何かを注入するそうです。何かは知りませんがある種の化学薬品を蜘蛛に注入するのでしょうか。とにかくドバイの洪水が起こる直前に彼らはそれを実行したのです。雨量はドバイの1年間の量を1日、いいえ数時間で超えるものでした。歴史上最も大きい洪水でした。そして面白いことに主要メディアはそれに対して、異常気象が巻き起こした、と唱えるのです。そうじゃなく、彼らが蜘蛛の種をまいたからです。彼らはその事実を認めたのにメディアはそう吹聴しているのです。これと同じことが去年起こりました。デジャブのようです。ベトナムでも蜘蛛の種がまかれて今までにない洪水になりました。もし彼らが認めていなかったらどうなっていたのでしょうか。もうこれ以上はしませんと言っていますが、そういう言わないに関わらずやり続けることに間違いはないでしょう。やっても公表しないだけです。フロリダとカリフォルニアも同じことです。洪水が起こる前に蜘蛛に種がまかれたのです。以上英国の天候に関するお答えでした。ハリケーンに注意してください。カリフォルニアも大きなハリケーンに注意してください。いかがでしょうか？来年人口の 80% がいなくなるというのは決して不可能なお話ではないと思います。マッドフラッドのような出来事を起こす技術はすでに存在していると考えています。こちらで配信できないお話や、審査に落ちて配信できなかった動画などはメディアブルで配信中です。概要欄にリンクがありますので、
ぜひ一度訪れてみてください。今回の動画、気に入っていただけたらチャンネル登録、グッドボタン、コメントいただけたら励みになります。最後までご視聴ありがとうございました。また次回の動画でお会いしましょう。